見てみて、クリアでキラキラな推し活グッズ。今回はこのモールドを使って透明感があるレジンストラップを作っていくよ。これだけじゃシンプルすぎるから、この側面にキラデコシールを貼っていきたいと思います。ワッツで買ったこのシールをマサルのデコボンドゥを使って接着していきます。このシール、なんと長さが側面とぴったりやったの。こんな感じで全部の面にシールを貼ってみたよ。表面にレジンを広げてちょっとだけデコっていきます。側面もキラキラで、本体もクリアで可愛くない。ストラップつけるとこんな感じ。透明感とキラキラが合ってるよね。トワイスメンバー分作ってみたよん。